横尾忠則の恐怖の館にようこそ。これまでも横尾忠則現代美術館では美術館が温泉施設になったり病院になったりいわば美術館のコスプレのような面白い企画をやってきました。今回はなんと美術館がお化け屋敷に大変身しています。ちょっと面白半分みたいな感じもするんですけれども、実は恐怖怖いっていう感情は横尾さんの作品の非常に根本のところで非常に重要な役割を果たしているような気がします。まず最初のコーナーは乱歩迷宮です。横尾さんが敬愛する作家江戸川乱歩のために書かれた挿絵から構成されています。1969年講談社から江戸川乱歩全集が刊行されたんですが、そのために横尾さんは全部で20枚の挿絵を描いています。この迷宮の中には横尾さんが描いた非常に素晴らしいイラストレーションが展開されていまして、皆様を次々に待ち受けている、そういうような構成になっています。乱歩全集の挿絵を描くにあたり、横尾さんは必ずしも小説を全部読むんじゃなくって、パッとランダムに開いたページ、そこから目に飛び込んできた言葉に着目してイメージを広げていったそうです。例えばこの虫という作品なんですけれども、右側に描かれている体操服姿のおじさん、これは小説には全く登場しません。横尾さんが自由に組み合わせて独特なコラージュの世界を作っています。次のコーナーはあの世とこの世です。横尾さんはデビュー当時から作品の中で死の問題を一貫して扱ってきました。ただ横尾さんの死の問題に対するスタンスはちょっと変わっていまして、この世からあの世を描くんじゃなくって、あの世からこの世を見て描くんだと、そういう不思議な言い方をされています。何か横尾さんにとって死っていうのはもう別にあるんじゃなくって、自分の中に一体化してあるのかなって、そんな感じさえ受けます。なので作品の中で横尾さんは自由にあの世とこの世の間を行ったり来たりしているのかな、そんなことを感じさせるような作品をご紹介しています。非常にちょっとギョッとさせるような作品です。横たわっているのはシュールレアリスムの巨匠サルバドール・ダリで、多分臨終のシーンだと思われます。で、それを大勢の目玉人間が見とっていて悲しんでいるという非常に不思議な作品になっています。この目玉の人間というのはどこから引用されているのかわからないんですけれども、なんとなく「ゲゲゲの鬼太郎」の目玉親父を連想してしまいます。こちらの作品では3人の登場人物が何か洞窟空間のようなところを探検していて、白骨化した死体を見つけてしまった、そんな緊迫した情景が描かれています。この作品が描かれたのは1994年です。当時横尾さんは自分が子どもの頃に熱中した子ども向けの冒険小説や推理小説、その挿絵を自分の作品の中に引用するということをしばしばやっていました。3人の登場人物は、正確にどの小説から引用しているのかはわからないんですけれども、なんとなく江戸川乱歩の怪人二十面相シリーズに出てくる少年探偵団を連想させます。大きな2人の顔が描かれた作品です。1987年に描かれてるんですけれども、この頃横尾さんは自分のグラフィック作品ポスターを引き伸ばして絵画に変化させる、そういう試みを何点か行っています。この作品も実はあるポスターをそのまま拡大模写したもので、元のポスターでは A のところがアンティークで T のところはマーケットの最後の T ですね。アンティークマーケットが開店するよという、開店を告知するポスターとなっていました。そこから要素だけが抽出されて絵画になっていて、なんとなくこの顔がですね非常に怖い感じがするので、今回の展覧会にちょっと登場してもらいました。こちらの作品は横尾さんが画家宣言をしてグラフィックデザイナーから画家へ変わった時に行った個展で発表されたものです。
なので画家横尾忠則としては本当に最初の頃の作品ということになります。特徴的なのはですね、透明な層の上にいくつかいろんなものを重ねたような描き方をしていることで、顔の上に何かこう蜘蛛の巣のような、あるいはガラスが割れたひびのような、そういったものが重ね合わされています。こちらの作品は1984年に描かれています。画家横尾忠則の作品としてはやはりかなり初期のものということになります。他の作品も大概大きくて迫力があるんですけれども、これはひときわ大きくて縦が2メートル50以上あります。題材は日本神話から取られていまして、イザナギの命が亡くなった自分の奥さんイザナミの命にどうしても会いたくてあの世を訪れる、黄泉の国を訪れる、その場面が描かれています。生者の世界と死者の世界、その間には非常に大きな溝が横たわっている、そんなことが表されているのではないかと思います。非常に珍しい立体作品です。往年の名女優アニタ・エクバーグをかたどったものなんですけれども、本来はこの単体で完結したものではなくて、より巨大なインスタレーションの一部を成していました。関連資料については4階の方でご紹介しています。この作品のタイトルは壮烈です。このセクション全体のタイトルにもなっています。ちょっとレリーフのようにも見える不思議な作品なんですけれども、実は版画作品で、ある映画の中から壮烈シーンを写る写真を抜き出して、それを6枚のアクリルに色分解し、それぞれバラバラに刷って正面から見ると一つのイメージに見える、そういう仕掛けになっています。当時グラフィックデザイナーだった横尾さんらしい、印刷プロセスに着目した作品ということです。こちらに展示されているのは風景のシリーズです。こちらの壮烈の関連作品ということになります。壮烈では6枚のアクリルパネルにさまざまな色が分解して刷られていて、それが正面から見ると一つに見えるわけなんですけれども、風景のシリーズではもっと薄いアクリルフィルムにそれぞれ分解したイメージが刷られていて、重ね合わせることで一つのイメージになる、そういう仕組みになっています。顔がモチーフなんですけれども、タイトルは風景というちょっと一風変わった感じがします。で、初めてこの作品見た時に何か生きてる人間というよりは何か遺影を見てるような不思議な気分になりました。そこで今回はろうそくと組み合わせて本当に遺影みたいな感じで演出をしています。このようにですね、横尾さんのポートレート表現っていうのは何か全て遺影のように見えてくる、なんか不思議な性格を持ってるんじゃないかと思いまして、このセクション全体を構成しています。最後のコーナーは闇についてです。ここでは展示室全体を廃墟のようにした演出をしています。何十年も前にもう捨てられて忘れられた美術館があったとして、その禁断の扉を開けたらどんな景色が広がっているかな、そんなことを考えながら構成しました。辺りに散乱しているガラクタ類はですね、美術館の倉庫から古いものをいっぱい集めてきたんですけれども、この横尾忠則現代美術館の前身である兵庫県立近代美術館時代のものがたくさん使われています。横尾さんはとてもカラフルな作品も多いんですけれども、その一方で闇の表現というものにも大変深い興味を持っていました。この作品は非常に珍しいんですけれども、横尾さんが闇を表現する実験をここでは試みています。普通のキャンバスではなくってベルベットという艶消しの特殊な布の上に絵を描いているんですけれども、闇が表現できるかなと思ったんですが、なかなか絵の具が乗りにくくて、この2点を描いたところで、もう断念してしまった、そういう逸話が残っています。こ
こちらほとんど何が書いてあるかわからないような黒い絵なんですけれども、タイトルは黒い Y 字路1、横尾さんの Y 字路シリーズの中の一点です。もともとは公開制作でライブで描かれた作品なんですけれども、途中で横尾さんが雑巾でわーっと絵を塗りつぶし出して最終的にこういう真っ黒系の Y 字路になりました。この作品が描かれたのは2010年なんですけれども、翌年には東日本大震災、福島の原発事故で、それに起因して東京都の電力不足を危惧して計画停電が行われて、東京が夜の闇に沈むっていうことがありました。この作品はまるでその状況を予言していると言えるのではないでしょうか。暗い絵が結構多いこの展覧会なんですけれども、ちょっと可愛らしい感じのする作品です。タイトルは「オラは死んじまっただ」。何かこう映画の上映会みたいなものが行われていて、だけど映し出された画面の中にはどうやらあの世の光景が映っているようです。登場人物は「I am here, I was dead」、僕たちは死んだけどここにいるよっていうふうに言っています。あの世なんだけどなんかすごく可愛らしい感じの人物が描かれていて、これはおそらく横尾さんが子供時代にすごい好きだった杉浦茂、漫画家杉浦茂のタッチを模しているように思われます。もう一つ注目していただきたいのは、ここに小さく妖精さんが描かれていて、そのシルエットが画面の中に大きく拡大されて現れています。展示室の隅には謎のシルエットがいるんですけれども、これは実は幼い頃の横尾さんを表しています。幼い頃横尾さんはセーラー服をよく着せてもらっていたらしいんですが、ちょっと頭が大きく見えるのはその帽子をかぶっているためにちょっと大きく映っています。この作品は2009年金沢21世紀美術館にあるレアンドロというアーティストのプールをモチーフにした大きな作品があるんですけれども、そこからインスピレーションを得て制作されました。水面をこう描いていて水の波紋がいっぱい描かれているんですけれども、よく見ると字が浮かび上がっています。だけど普通には読めなくて、やっぱ水面に映ったような感じで左右反転して鏡文字のようにして描かれています。頑張って読みますと「死んだ私に目覚める」というふうに読めます。やはりあの世とこの世を行ったり来たりするような横尾さんらしい言葉かなというふうに思います。横尾忠則の恐怖の館いかがでしたでしょうか。怖さみたいなものを何か肌で感じてもらうようなそういう展覧会になっていますので、ぜひ実際に会場へ足を運んで見ていただければと思います。本日はどうもありがとうございました。